2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップでまずダブルスシングルスと2勝、今のお気持ちをお願いします。2勝できると思ってなかったのでとても嬉しいです。これでチームは開幕から2連勝、ホーム2連戦ともに勝利をしたことがあまりないとのことですが、この2日間の戦いを振り返ってみていかがですか？チームのみんなと協力して3点取ることができたので良かったと思います。さあ、いいスタートとなりました。今季はこの後何を目指していきましょうか？ちょっとできるだけ多く勝てるように頑張ります。さあ、それではここで応援してくれたファンの皆様に一言お願いします。今日は来ていただきありがとうございます。これからも試合が続くので応援よろしくお願いします。三田村監督代行2連勝です。今のお気持ちはいかがですか？代行2連勝で代行の役割をしっかり果たせて、小林監督にもこれオーダー大丈夫みたいなリアクションがあったりしたんですが、はい、本当に選手がよく頑張ってくれてよかったと思ってます。さあ、それではまず選手、今日頑張ってくれた皆さん、ここでかける言葉をお願いします。選手の皆さんにまずこの試合が終わった後、まず一言かける言葉をここで。本当に昨日、今日ともうヒヤヒヤな試合を僕は正直ベンチでお願いって多分30回ぐらい言いましたなのでお願い勝ってきてみたいな感じだったんですけども、多分みんな心身ともに、疲れてると思うので、まずご苦労様っていうことと、しっかり休んでもらって次の試合に向けて、準備してもらえたらなと思ってます。本当にでも選手のみんなお疲れ様でした。それでは最後にファンの皆さんに一言お願いします。はい、2連戦、2連勝ということで、最高のスタートができたと思っております。この流れをね、少しでも、途切れないようにみんなで、力を合わせて頑張りたいと思います。頑張って優勝なんてことをあれということを目指して頑張りたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。出雲美空選手と三田村監督代行にお越しいただき